まあ悲しいニュースが多いですね最近。多いですね。で、うん、とあるツイッターで、うん、先生術をやりながら先生術をやりながら、はい、アニメを描き、うんうんうん、で何かそのカウンセリングをしますみたいな、うん、で昔は僕はこの境遇でこの境遇でみたいな、はいはい、ちょっと辛い、うんうんうん、辛いと思われるような境遇でした、うん、みたいな、うん、そのカウンセリングをする人がね、うん、60歳過ぎて、うん、自死するのはなぜか、うん、これは自己統一感を得られなかったからです、うん、自分とは何か、うん、自分の人生は何だったんだ、うん、っていう人生の終盤にその感覚が得られていないと、うん、虚無感と絶望に飲まれ、うん、自死することがあると、うん、心理学で学んだことがあります、うんうん、っていうのを見て、うん、ちょっと怒りが二等兵は怒りが発生したんですね、うん、というと要は、うん、この人は、うん、自分とは何か、うん、自分の人生とは何だったんだ、うん、っていうのが、うん、分からない人は、うん、絶望するよっていうことでもないっていうふうに僕は受け取ったんですよ。あ、受け取る人もいるかもしれない。そう、僕は受け取り、うん、でまたその彼のツイッターでは、うん、なんかそのあ今月は、うん、なんかそのカウンセリングの予約が埋まったのでちょっと締め切りますみたいなのが書いてあって、うん、要はさも僕のところに来れば、うん、この自分が何だったのかっていうのを解決できるんですよ、うん、みたいなドアに見えたんですね、うん、っていう怒りが僕は湧いたんです、うん、多分この怒りは、うん、そういう怒りと多分ね、うん、ちょっと畜生があるんですよ。うまいことやりやがって。そう、僕にはそういうふうにうまいことできてない、うんうん、っていう多分ね、うん、この負けた感があるんですね僕には、うんうん、っていうので怒りが湧いたのと同時に、うん、まあそのメンターじゃないですけど、はいはい、会社の社長のことを師匠だと思っていて、うん、まあ、出かけるときにですね、うん、いや最近悲しい事件が多いですねみたいな話をしていて、うんうん、僕47歳今年48になるんですけど、はいはい、まあかの大天才バカボン、うんうん、バカボンが言うんですよ、うん、41歳の春だから41歳か、はい、ではで、うん、悟ったかのように言うんですよ、うんうん、これでいいのだって、うんうん、なので僕48、うん、なんか最近楽になれてるのって、うん、なんかそのこれでいいのだって思えてるからだと思ってるんですけど、うんうん、要はリュウちゃん61歳、うん、そうなるんですねっていう話をしたんですね、うん、あそうなるんですね。いやなんて言うんだろう、僕はこれでいいのだって僕は今思えているから、その年を取ると誰しももうこの41以上はもうこれでいいのだっていう境地に立てられる達観にいけると思ってたんですけど、そうじゃないんですねっていう話をした時に、まあ60は社長僕の一回り上なのでもうそのぐらいの年齢なんですよ。わかる、うん、ちょっとわかるのは多分君ぐらいの年齢だと、うん、まだちょっと無理は効くだろうと、うん、ただ俺ぐらいになると、うん、体が無理が効かなくなるんだよと、うんうん、そうした時に、うん、ガクッとくるのは、うんうん、若干わかると、うんうんうん、ただその自死に至るっていうのは、うん、僕は病気だと思う。病気ですよ多分っていう話をしていて、うん、あわかりますと、うん、最近読んだ本で竹下久美子さんっていう人がいるんですけど、うん、要は動物学者、うん、動物の生態学の学者さんが、うん、まあ、私その動物学者さんの例を例えに、うん、要は私もこの波の中で死にたいっていう気持ちが起こると、うん、ただその次はそれは私が思うのは病気ですと、うん、それは脳内の報酬系の病気なんだから、うん、っていう話を聞いた時に、うん、僕はなんて言うんだろう、そこに対する恐怖もあって、うん、病気っていうのは、うん、なんかうつるうつるとは限らないですよ。うつらない病気もあります。もちろん、あでもうつ病はうつるって言いますもんね。で僕の中ではその、うん、今回のこの最近の出来事の中で、うん、2つの恐怖、うん、要はお前脅すんじゃねえよっていうと、その要は60歳過ぎて、うん、自死するのはなぜか、うん、それは自分が、うん、自分が何なのかが分からないからだ、うん、それが分からないと、うん、自己統一感がないとっていう、なんか風の時代とかなんかでもそのうさんくさいのあるじゃないですか。
あ、どうぞ。自己統一感がないとっていうのは原因の一つにある可能性はあると思うんですよ。あったからといって、はい、ほとんどの人は自殺してないっていう現実もあるんで、はいはいはい、なくてもまあそのまま生きていく人も多い、はい、貴重なご意見ありがとうございますだから死んだ人の原因はそれかもしれない、はいはい、虚無感だったり自己統一感がないっていうのが原因の可能性はまあ十分あるのかな、はい、今ね二問はね、うん、決められた原稿で、はい、進めようとしているのでどうぞ申し訳ございません、はい、で僕はこの二つの恐怖に駆られたんですよ、うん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 、分断勢力がいるぞ、うん、分断させようとしている何を全部要は人を不安に貶めようとしている人がいる、うんうん、その心理学というのを使って、うんうん自己統一感が大事なんだよって言おうとしている人がいて、うん、また片や、うん、その自死に至るっていうのは病気なんだよ、うん、これはうつるかもしれない、うん、要はうつるかもしれないし、はい、なるかもしれない、はい、病気だとそれ、はい、で要はだとすると、うん、これは解決しなければならない、うん、って思った僕がいます、はい、と同時に、うん、最近この岡田斗司夫さんの本で、うん、人生の法則っていうのをずっとその並行して読んでたんです、ねうん、でそこで自己統一感が必要です、うん、詐欺だと僕は思ってるんですけど、うん、あ自己統一感が必要です、うん、詐欺だと思っていて、うんうん、自分ってありやなしやみたいなのがある中で、うん、岡田斗司夫さんのその人生の法則っていうのを読んでいて、うんうんうん、何答え書いてあったじゃんっていうのをちょっと今日ここでお話しできればなと思っております。はい、ショータイム糸井の友人屋です。 T 隊長です。隊長でございます、はい、すいませんね、なんかこのいえ使っていいのかどうなのか、あ全然どうぞください、ください、はい、ただそうなんですよ、うん、そうやって柔軟に考えられる人はいいんですよ、うん、ただその先週出てくださったうん、うん、もこちゃん、はい、よく見てくださってる、うん、もこちゃんとの動画の中で、うん、私なんか自分がないんですよみたいな、うん、出たんですね。それがさも、うん、なんていうんだろう、困ったなーの流れの中で、うん、なんか私なんか自分がないんです、うん、みたいなのがあり、僕もないですあの、ね、はい、今はそれ欲しくなかった。了解です。でまた、うん、今日、はい、今、うん、この M8 招待にご相談が来ましてですね。はい、どんな、ですね、本当に昨日あげた、うん、多分もこちゃんが自分ってないんですってあげた動画の中で2時間前にコメントをくださったんですけども、はい、私も自分の考えがありません、うん、どうしたら自分の考えを持てるようになるのでしょうか、うんうん、っていうコメントをくださいました、うん、ありがとうございます。要はこれなんですよ、うん、これというと要は、うん、そういうやから、うん、あの60過ぎて自己統一感がないと、うん、自死に至ることがあるんですよ。さあ僕のとこに来ればね、うん、これは解決するんです、2万円、うん、でっていうやからがいるから、まあでもそれで解決される人もいるんじゃないかなと思うんですよ。柔軟どっちも、まあ反対も、うん、いてっていうそれでいいと思う、はいで、はい、これがなんかその、うん、いや65歳以上は2000万必要なんですよ、うんうんうん、国は言うじゃないですか、言います、ね、国が言ってるから、国っていうかまあなんか誰が、いやファイナンシャルプランナーとか言いますよ、不安にさせよう協会があって、はいはいはい、そういうこと言うじゃないですか、うん、でまたなんかそれに乗じてか、うん、どっかの首相が、うん、僕にかけてくださいって言うんですよ、うんうんうん、もう何ですかこの茶番はあのなんかまあ自分のとこにまあ、金を引き込もうとして、ね、そうみんながね画面飲水なんですよ、画面飲水なんですよで多分それを見て、うん、僕は、うん、いかんっていう、これが正義なのか、うん、負けて悔しいなのか、それだとすると、はい、我こそはじゃないですか。そうで岡田斗司夫のやつを読み、そのまあ人生の法則っていうのが読むと、うん、まあこの本どんな本かというと、人は4つの型、4つのタイプに分類できるよっていうお話で、これがまずその人には階層があって、第一層にあるのはキャラです。まあこの辺はあの本当は岡田斗司夫さんが
本家がやってますので、はいはい、そっちを見た方が全然面白いですし、分かりやすいので、さらっといきますと、人には第一層で見た目でキャラっていうのがあって、二層としては外見と見た目があると。っていうのが主に外面、外面ですよと、はい、でその下を構成するものとしては、あの行動とか習慣とか、まあ多分この二等辺の喋り方っていうのはちょっとバカっぽいじゃないですか、はい、多分これはこの辺、あのあまりいい、あのいい学習を受けてこなかったねみたいな生まれが出てますと、はい、教育、生い立ち、でその下にナショナリズムですね、日本、っていうこの属性があり、その下に性格があり、その今回この欲求の4タイプ、岡田斗司夫さんの人生の法則で書かれているのは、この4タイプ、この欲求の偏り、これいつもやってるやつっぽいですね、あのいつもやってるこの16タイプのやつとか、16タイプのとかエニアグラムでもやってる、はい、こう気質があって、はい、その上にこう40構造みたいな、はい、あるじゃないですか、はい、岡田斗司夫さんのやつではここその4タイプ、6層目に4タイプがあって、これは欲求の偏り、まあ、この広角機動隊ご覧になっている方だと、はいはい、ゴースト、ゴースト、何かがささやく、言っちゃダメだよとか何かがささやくもの、まあ、別の自分みたいな感じですよね。そうですね、で一番下に本能、これは人類共通なので、はいはいはい、その種を残したいとか、そういうところですね、生存本能とか、生存本能とか、っていうのがあり、で4タイプ、はい、まず軸を説明します、はい、縦軸の上に向かうものが外交的価値観、で下に向かうものが内交的価値観、で右側にあるのが具体的、で左側が抽象的の、まあ、座標で、その左上が注目型、目立ったり人に好かれるのが好きな注目型、で外交的価値観の右側にあるものが指令型、勝負して勝つ、競うのが好き、で下側の、内向的価値観の抽象的なのが理想型、自分のこだわりを形にしたいみたいな、で内向的価値観の具体的が法則型、理由を知り分かりたい、っていうタイプに分かれます、でこの外向的価値観の人たちは外向的で集団行動が好きで他人を意識する人たちで、内向的価値観の人たちは内向的で一人でも平気、自分の中にあるものを意識しています、で左右で言うと抽象的な人たちは人間性や人間関係が大事、で、具体的な人たちは効率性や具体性が大事っていう価値観があって、注目型の人の、キーワードは仲良し、はいはい、多くの人から愛され、好かれ、尊敬されたい、で指令型の人のキーワードは勝利、競争に勝ってナンバーワンになりたい、で理想型の人のキーワードは真実とか正義、自分が描く理念を評価されたい、で法則型の人のキーワードは自由、真理や法則、原則や本質を見出しそれを実証したい、っていう欲求の違いがあります、はい、っていう本能の上にこの4タイプがある、でこの4タイプの成長のプロセスっていうのがちょっとあって、これがちょっと面白くて、はいはい、注目型の成長のプロセスは、泣き虫からひょうきん者から親分、王様、なんか劉備玄徳を見てるみたいですね、はいはいはい、で指令型は悪口や腰巾着、エリート志向指導者、スネ夫ですかね、秀吉じゃないですか、秀吉ですね、おっしゃる通り秀吉なんですよ、はい、で理想型は怠け者、頑固者、思想芸術家、聖人君子、で法則型、嘘つき、知ったか、知識人、賢者、ああいいですね、うん、いいですね、しっくりきますね、うんうんうん、なんて言われています、でひろゆきさんは、法則型と言われていた、岡田さんの動画の中で、はい、今ひろゆきさんは知識人なんですかね、知ったかなんですかね、賢者なんですかね、知ったかっぽい感じはしますよねで、注目型の、まあ、代表例としては、例えば明石家さんまさんとか、岡田斗司夫さんもご自身のことを注目型だとおっしゃってました、で、指令型の代表の人物としたら、勝間さんとか勝間勝代さん、はいはい、とか
ホリエモンさんが挙げられてました、うんうん、で理想型の人物としては、うんうん、宮崎駿さんとか庵野監督とかが挙げられてました、うんうんうん、っていうのがこの人生の法則、うん、本当はなんかこの我々ってあの、うん、どんなチャンネルでしたっけ、どんなタイプチャンネルでしたっけ、タイプチャンネルと今貸してるの今貸してるので、うん、あの本当はなんかじゃあこのタイプ診断をみんなでやろうみたいな、うんうんうん、動画が良かったのかもしれないんですけど、うん、いやいや違うと、うん、我々がこの動画を始めたきっかけ、うんうん、一番初めの動画は、うん、哲学なんですよ。そう、哲学とは何かというと、はいはい、うん、新しい考え方だよと、うんうん、特に幸せになるための新しい考え方を哲学だとすると、うん、我々って哲学のチャンネルなんですよね、うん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 、なので今日はなんかこのみんなでなんかこのタイプをやろうってわちゃわちゃやるのはちょっと置いておいて、うん、そのこの岡田斗司夫さん の、 その人生の法則の中になかった部分、はい、今 Amazon だと9800円ですよ、うんうんうん、本って買おうとすると、うんうんうん、Kindle だと安く読めます、はいはい、はい、データなんで、データなんで、うんうん、はい、なんでその本をなんか読んでも俺動画見たらしょうがねえかなと思ったんですよ、うん、はいはいはい、ただまあ、うん、タイプ分析チャンネルと化してる今、うんうん、これは読まねばと思う、うん、読んだところ、うんうん、何めちゃめちゃ面白いじゃんと思って、うんうんうん、っていう部分をうまく紹介できればいいんですけどね、はい、なんて思ってます、うん、